ご視聴ありがとうございます。秘境で焚き火後編です。もう怒ったラビは魔法を唱えた。いでよ火の精岩谷。
ボリューム。美味しそう。いただきます。こんなに暗くなるとは。半泣き状態で片付けをしました。多分人生一俊敏でした。獅子神様。獅子神様は闇夜に消え、その後スカンクにもあったのですが、録画ボタンを押し忘れていました。森の動物さん、お邪魔しました。